はね、綾野新林鉄道の後なの。そうなの。新鉄道があったの。何十年ぐらい前廃止になったんだろうね。昭和の42年ぐらい。42年。そしたらもう50年近いのね。こんな曲がりくねってあったんですね。急に出してたのかね、ここは。なんでわかったの？まあいろいろ調べてる。そうなんだ。綺麗。吊り橋のところぐらいまで遊歩の先までね遊歩道だったんだけどね、もう使われなくなってダメになって。いいところにね、これ整備したらね。ハイキングコースになってたのよ、九州自然歩道で。だけどもうダメ。いいとこだった。珍しいとこだった。あなたもこういうとこ好きね。まあ、だから車だからちょっと傷ついてる。そう、この車だからね。思い切っていけるね。いい時はある。思ったよりひどいな。ここからバックするの嫌だ。バックは大変だもんね。よし。だいぶいいよね。竹が。そう。竹がね、崩れたりしてよ。こっちからこんな倒れてくる。結構近いわね。じゃあもう一時からだね。これ通れるかいな、この時期。まあ通れるさ。
こんな冒険したの初めて。面白かった。本当に味わえないところに。通れるもんだね。まあね。入らないと思って車止めてやがる。そうですね。この車にどいてもらわないと。どうしようもないが、よいしょ。どこに行けばね、ここ。わからん。